テストしております。テストしております。皆様大変お待たせいたしました。ただいま整備作業が終了し、出発はこれより約10分後の予定でございます。お急ぎのところ恐れ入りますが、お座りのまま今しばらくお待ちください。
皆様大変お待たせいたしました。これより出発いたします。前方のドアが閉まります。この便はジェットスター GK303 便沖縄那覇空港行きでございます。お座りになりシートベルトをお締めください。機内モード対応の電子機はこれより機内モードにご変更ください。電波を発する機器は常時ご使用いただけません。